65日の紙飛行機ドーン。朝の空を見上げて今日という一日が笑顔でいられるようにそっとお願いした人生は紙飛行機願い乗せて飛んでいくよ。それが一番大切なんだ。さあ心のままに365日飛んでいけ飛んでみよ飛んでいけ飛んでみよ飛んでいけ飛んでみよ。間違った。また見てな。親子丼つったでお前どんしたけどんキュン。